および航空開発実験集団より5機種7機、合計10機種17機が飛行いたします。また航空自衛隊中部航空警戒管制団が空域の安全確認を、同じく航空保安管制群が航空統制用無線をそれぞれ支援しております。各航空機には本校卒業生が搭乗しておりますので順次ご紹介いたします。航空機は関越台から見て右手球技体育館方向から進入し、関越台の左側学生舎方向へと飛行いたします。はじめに陸上自衛隊の観測ヘリコプター OH-1-1機、対戦車ヘリコプター AH-1S-2機による混合編隊が飛行してまいります。編隊長は中央 OH-1 機長、第4対戦車ヘリコプター隊長、26機卒業生浜田重俊動力素です。それぞれ登場しております。続きまして、陸上自衛隊の輸送ヘリコプター CH-47 の3機編隊が飛行してまいります。編隊長は中央1番機第1ヘリコプター団副団長、28機卒業生佐々木広重一等陸佐です。60の3機編隊が飛行してまいります。編隊長は中央先頭1番機41機卒業生篠陽太3等海佐です。奥側2番機副操縦士50機卒業生亀田先生1等海佐、手前側3番機機長49機卒業生薄田裕之1等海佐、副操縦士51機卒業生島原雄太、伊藤海がそれぞれ登場しております。続きまして、海上自衛隊の哨戒機 P3C1 機が飛行してまいります。機長は32機卒業生、中村俊博一等海佐です。本機に専属航空士49機卒業生、内山俊博一等海佐、副操縦士52機卒業生、中西亮太二等海佐が搭乗しております。
続きまして航空自衛隊の輸送機 C131 機が飛行してまいります。機長は48機卒業生山内裕介一等空尉です。本機に副操縦士51機卒業生松尾健二二等空尉が搭乗しております。続きまして航空自衛隊の国産開発ジェット機 C1、F2、T4 の3機種による混合編隊が飛行してまいります。編隊長は中央2番機 F2 機長35機卒業生坂本大輔二等空佐、後席操縦士41機卒業生高橋豊和3等空佐です。前方1番機 C1 機長43機卒業生池尻俊哉3等空佐、副操縦士44機航空自衛隊の揚撃戦闘機 F-15 の3機が飛行してまいります。編隊長は1番機機長38機卒業生下田豊秀二等空佐です。1番機後席操縦士45機卒業生小森隆文3等空佐、手前側2番機機長51機卒業生久保田康光2等空尉、52機卒業生荒木隆二等空尉が行いました。以上をもちまして祝賀飛行を終了いたします。